はい、こんにちは、ユニオンメイドの澤富です。今日はちょっともう一本動画を撮ろうと思いまして、また違うところが、店内の違うところを背景にね、見えるように動画を撮っております。今回お話しするのはこれですね。アメリカの事務用品というかね、封筒です。茶封筒、いわゆるアメリカではクラフトで、ね、対面積あたり24パウンドっていうね、こう厚手の紙でできてまして、まあ私としてはもうこれを見ると、あ、アメリカから何かが届いたっていうね、象徴的な素材なんですね。それでいてね、くしゃくしゃになってもなかなか破けないという丈夫な素材なんです。でやはりこれも今ね、中国製とかでアメリカはもう白い普通の封筒がどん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 横行してきて、9:1 ぐらいの割合でもうこれなんかほとんどなくなってきちゃってるっていうのが現状なんですね。まあこの A4 を十分含むカタログサイズ A5 とかね、これね、ちょうどね、日本のお札とかも入るんですよ。まあ、コインエンベロープっていう、まあ、コイン封筒と言いますけど、まあ、あとちょっとちっちゃいこんなやつはね、ホテルでね、よく鍵とか入れたりとか渡してくれたりとか、ここに何丸何とか書いてくれたりとかするんですね。まあ、こういったいくつかのサイズを、はっきり言って自分がまず使いたくても持ってます。で、それをなんか商品を入れたり、入れてこうパッケージの一部にしたりとか、あとなんか領収書とか送るときとか、そう納品書入れたりとかっていうのをこういうの使ってますね。まあこれの詳細を言うとですね、これなんかカタログサイズですけど、ほらこういうのアメリカでよく見ません？ここに金具がついてペコッと曲がって封をするとか、もうこの辺がたまらなくアメリカ感。あとこれはですね、カルテとかなんかレントゲン写真とかそういうのも入れる、これ穴開いてるんですけど、向こうが見えるか、それとも紙が見えるかで中が入ってるかどうか、それでインターデパートメントデリバリーって書いてありますけど、例えば営業部から経理部へとかって書いて、こう書類を回すようなやつなんです。こう後ろ懐かしいこう留め方がしてありますけど、まあアメリカではこんなのもポピュラーなんですね。あの MacBook が最初出た時にこれの封筒に入ってキュッと出てきたなんていう CM 覚えてませんかね。あれなんかはこう日本でこの封筒を知らしめたすごいメジャーな CM なんですけど、それのおかげでたまたまこれを販売している僕のところもだいぶ売ってくれってオファーが来ました。まあ箱に大体100枚とか入ってると、僕も自分で使いたいって言ってもどうしても余るんで、まあじゃあ小分けして売ろうかいとかっていう感じで商品化したりもしてます。はい、まあまあこういうのもね、自分で売るのもいいんですけど、また皆さん使うのも僕が使うのもいろんなチューンアップすることによって全然雰囲気が変わってくるんですね。その例をいくつか紹介したいと思います。まあプレーンな状態で言うともう全くこれなんですけど、例えばこの英語の封筒にもこんな感じでステッカー貼ったりとか、まあこんなのね、スタンプやっぱアメリカで作ったんですけど、 X 線かけるなとか、こんな無意味なスタンプを押しながらするとガラッと雰囲気が変わったり、このコインエンベロープ、まあお金、あの一万円札とかもねそのまま入るんですけど、お金渡す時、会費とかなんか払う時でもいいですけど、こういう風にするとなんかネジが入ってたようなパーツの袋にもらったり、まあやっぱこうアメリカで作ったスタンプとかとだと すごい創生がいいですね。うん、もう雰囲気がこのカスカスっとしてくる感じが目に浮かんできますね。このスタンプなんかもアメリカでちょっと僕作ったんですけど、かなり貴重なもんなんですよ。公的な機関に提出する書類に押すやつなんですよ。まあ多分こんなスタンプなかなかね、あのアメリカで作るの僕ぐらいしかいないと思いますけどね。まああとキーホルダーとかそういう商品入れたりとかする時のパッケージに、この小さいやつなんかにも、ほら、あ、おおお、こんなオフィシャルユースオンリーなんて押しながらやると封筒の空気感がガラッと変わってくるっていう、まあこんなので自分でこう誰かに物渡す時に遊びながらこう使ってるんですけど、やっぱねこのアメリカのだっていう個性がね、あのたまらなく美しいものです。まあ興味がある方いたらもうちょっとこれ気にして世の中見てみてくださいって言っても、まあ日本にはあまりね流通してないですけど、まあ僕は常に持ってるんで、なんかのこう景品とかで使いたいなとかっていう時はもうあの相談してください。小分けしてっていうか100枚とかでとか、箱500枚入りでとか、そういう販売でも対応してるんで、まあ興味がある方はあのぜひ問い合わせてみてください。はい、今回はこの茶封筒の話をさせてもらいました。また次回にお楽しみにしてください。さよなら。